ブッシュクラフトライダーです。おはようございます。おはようございます。おはようププちゃん、おはよう。ロック先生、おはようございます。今日カイロックの、キャンプ、憧れのですね、一ノ瀬のキャンプ場来れて、今日何人でしたっけ？20、ちょっと把握してない25人ぐらいかな。21どっちですか？かぶってんだよ。かぶって。はい。ありがとうございました。またよろしくお願いします。はい。また企画お願いします。今日はありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございました。はい。ちょっとごめんなさい、起きたばっかで。全然気の利いたこと言えなくて。先輩。無視だ。先輩。どうもありがとうございます。こっちでも撮影してましたね。はい。今撮影中です。じゃあ、そんなん撮れ高いらんよ。そんなん撮れ高いらない。そんなん撮れ高いらない。もういいと思う。編集できないからさ、頼むね。こんな感じでですね、今日はカエロックの、一ノ瀬キャンプ場でもってですね、タープ泊、焚き火でやるっていう縛りのね、いろいろ今日やりましたけど、皆さん今日ね、タープ泊なんで、こんな感じで、ただ、ライダー、先輩ありがとうございました。タープが倒壊しちゃってね。透明人間じゃないんで、ここで撮ってるんで。今日、もう撤収してますね。はい。ライダー来なかったけど、いや、来たから、ここにいますよ。ここいますよ。見てください。ここですよ。もういいですよ。十分取れたんで。十分取れましたから。そのあれは取れたんで。ありがとうございます。いえ、ありがとうございます。どうも。大変楽しめましたんで。もうみんな撤収しちゃってますね。あれ、ちょっと待って。それ、チラチラいな、大丈夫？こんな感じでですね、今ですね、何時 ?9 時前ですね。もう9時前なんですけど、皆さん撤収しちゃってますね。どうもご苦労様でした。どうも、ありがとうございました。大丈夫ですね、顔ね。なんかもうみんな撤収勾配。あれ早起きですね。いや、だってさっき無理やりね、起こされたですよ。じゃあまた寝る感じですね。いやもう撤収しようかなっていう感じですけど、これ大丈夫ですよ。あれそうです。疲れた。すごい疲れた。おやすみなさい。いや、そんな感じで。これライダーです。もうちょっとお隣は撤収してますけどね。これライダーですね。ごめんなさいね。本当起きたばっかなんで、今日本当起きたばっかなんですよ。こんな感じで今日は寝ました。あれちょっとベッドあるけど、これはここまで歩いて10分ぐらいかかったかな。荷物えらい重たかったね、はるちゃん。ね、はるちゃん。荷物すごい重かったよね。重たかったですよ。15分ぐらい歩いたよね、ここ。そうですね。私の荷物が重たかったですね。ライダーのも重たかったですよ、もっと。あれベラベラ喋りながら何も背負ってなかったような気がしますけど。いや、そりゃ文明の利器ですもの。あれ背負ってたかな。背負っていいっすね。そういうはるちゃんねこんな感じ。これなんだっけ、アクアクエストのアクアクエストガードね。アクアクエスト種類がいっぱいあるんでね、ガードはちょっと薄めの感じでね、軽量コンパクトですね。防水力はバッチリでしょうな。アクアクエストもう感じでわかるね。すげえ雨弾きそうっていうのね。なるちゃんちょっと待ってくるね。はい。もうねこれで5分なんでそんなに時間ないんで、15分なんでね。おはようございます。おはようございます。どうも。ごめんなさい、チェックされた頭。いや大丈夫？僕は見せられないです。見せられない。自分の姿本当見せられないです。自作の
タープですね。自作タープで。ああ、すごいですね。俺やっぱ縫製っていうんですか、もう。こういう、天才ですね。こういうのできるっていうのはすごいですね。この自作のタープですよ、これ。いやー、すごい。こういう自分でできるっていうのはね。おはようございます。おはようございます。隊長おはようございます。おはようございます。遅いですね。うわー、この絵はどう？もう帰ります。この絵はどうですか？この絵使えないね。いや、そんなことはない。今日武器持ってないから。ですよね。ここだけ軍人さんって本当の感じですけど。どうも、ありがとうございました。どうも。すみません、こんな格好でね。あまりコミュニケーション取れなかったけど。いえ。寝てばっかなんで。すみません。もう今日でも早い。早いです。早いですよ、もう。8時半ですよ、8時半。ま4時だ。半に起きてますもん。あ、8時でも9時か。まあ、それはあれですけど、ありがとうございましいえいえいえ。た。はい。どうもどうも、ありがとうございましお願いします。た。はい。もうなんか、1号です。はい。おとなしい方です。本当楽しんでいらっしゃって。いえいえ、本当にありがとうございました。僕も将来こうなりたい。すぐなりまし今、ライダーのあれですかね、やってるかな、それまでは。大ちゃん、おはよた。おはようございます。う。おはようね。うん。親方に内緒で来たっていう。そうですね。大丈夫それは。大丈夫です。内緒じゃないです。大丈夫、知ってる。知ってるね。うん、だらいから。いや、怒られちゃうとあれだからさ。大丈夫です。いや、俺も怒られちゃうからね。俺も怒られちゃうから。お願いします。うん。ありがとうね。じゃあみんな撤収しちゃってるけどね。はい、ひょうくさんどうも。あ、どうもよろしくお願いします。あれこれは誰？これは、ロックさんじゃないですか。あ、どうもおはようございます。はい、また今度ゆっくり。いえいえ、今度ゆっくりお願いします。ゆっくりっていうかもう、こんなもんすけど、ライダーがいつも。ライダー格好すごいっすね。あ、ちょっとごめんなさい、これ。そこまで受けるとは。ここまでとは思ってなかったです。はい。ちょっとね、いつもスウェットで寝るんですけど、はいはいかさばるんでね、はい。下着系、あったか下着。寒かったですよ、だって今朝。5時に飛び起きました、寒くてこれ起き。ましたよ。そうですよね。えらい寒くて、よかったですよ、これ、本当に。うん埼玉に遊びに来てるか遠いですね。ら。遠いですよ。遠いですね。はい。なんですか、どっかへ、埼玉っていうと、ディズニーランド。ディズニーランド？それは千葉か。ライダーに聞いちゃダメですよ、そういうの。埼玉か。じゃあ、その辺行った時にでも、はい。そんな遠くないですよね。大地と待ってますんで。はい。あ、そうか。大ちゃんもそっち？そうですね。あ、そう。じゃあまた今度なんかね、行きますよ。お願いします。かみさんと。行くかな。かみさんと。かみさんは行くかな。ぜひお願いします。いえいえ、どうもどうも、ありがとうございます。ありがとうございました。いやー、ごめんなさいね、今日なぐだぐだで。ありがとうございまおはようございます。すいません、いつもこんなぐだぐだ動画で。ありがとうございました。まあ、それでも何人か見てくれると思うんで。はいはい。何人か見てくれると思うんで。はいはい。おはようございます、本当に。なんで早いですね、撤収ね。早いですね。おかしいですね。はい。いつもちょうど、どうだお昼ぐらいじゃないですかって思ったんですけど。そうですね聞いとけばよかったっすね。だってもうギリギリですよ、もライダーさん、ライこれが飯ですね。う。ライダー起きて、みんなの取ろうって言ったらもう撤収してるっすもんだって。うん。いや、飯はもう無理っすよ。無理です。無理っす。どっかの、ここら辺の名物をね、名物、ほうとうで。食べてきたいと思います。はい。ありがとうございました。あと、信玄餅ですね。はい。信玄餅も買って帰ります。はい。ありがとうございました。どうも。ありがとうございましたまたよろしくお願いします。はいよろしくお願いしますすいません。今ね、8分で、これレンズにかかるでしょ俺のミラーレフ一眼に。俺の一眼レフにかかるでしょその水が。ダメもう。おはようございます。テスさんどうも。おはようございます。どうもありがとうございました。これ、いやもうそれ先撮ったんで。こっちだな。こっちだ。はい。どうもご苦労様です。ご苦労様でした。ありがとうございました。どうも、ありがとうございま本当にもう、おかしいな、こんな撤収早いなんてな。なおくん、楽しみましたか？まあ楽しかったですよ。ね、楽しかった。梅雨前の秋葉神社。もうない、梅雨前の秋葉神社からですよね、そうそう。今日は、なおくん、はい秋葉じゃねえっすよ。ここ一ノ瀬っていうとこですよ。ちょっと遠出しましたね、今日は。ねえ。ちょっとライダーね、車も調子悪くなってここびっくりしたけどね。でも、一番乗りで来れましたもんね。それ大きく言ってくれます？一番乗りでしたよ、ライダーさんは今日は。そうですよ、ライダー一睡もしずに来ましたよ、今日は。早かったですよ。一睡もしてないです。そのまま来ましたから。一番乗り。で、もうやっぱり帰るのは撤収は一番、まだ
いや、この感じはもう俺ビリでしょ。まあゆっくり。この感じはビリですよ。ありがとうございます、どうも。大丈夫っすか。あ、ごめんごめん。ねえ、またやってくれるってんで、行きましょ3年後って言ってました。3年後だ。う。あとね、5分しかない。ごめん。わかりました。ごめんなさい。あと5分しかないんで、そこそこで。あぶね、引っかかった。いやいや、こちらこそよろしくお願いします。はい。いい勉強させてもらいましたよ。こちらもはい。わかりました。またよろしくお願いします。よろしくお願いします。僕とね、一緒の中華製タープ、はい。大のお気に入りってことで、はい。感動しました、ライダー。はい。誰かの動画見たって言うんですけど、そこで本当かどうか、わかんないですけなんとかライターさんの。ど。ごめんなさい。朝ね、ライダー不健康っていうか、健康状態良くないんで、咳が。ごめんなさい。すいません。なんとかライターさんね。はい。ジョブチェンジしてきましたんで。はい。ありがとうございます。またまたよろしく。はい今度また会ったらよろしくです。よろしくお願いします。ありがとうございます。あれ今からちょっそうですね、そうですね。今ちょっと撮影中なんで。と。その場所で OK です。はい。こんな感じでね。はい。今日は本当にご一緒させていただいてありがとうございました。ありがとうございます。カエルとカエルです。カエルとカエル。パンダです。はい。まだこれでまだ。はい。こんな感じでね、撮影してますんで。どうもお疲れ様です。すみません、こんな格好で。すごいですね。そんな受けれますこれ。いつもね、これに冬はなんとなく服着てね、バイク乗るときなんかはもっと厳重にして冬バイク乗るんですけどね。目のやり場に。そう。ごめんなさい。いや、もう今撮らないと本当にだって本当になくなっちゃうんで、何もかもは。ライダー一人で一ノ瀬来ただけの話ですよ。ライダー一人で一ノ瀬来て、なんかわからんわからん動画撮ってるで終わっちゃうんで、一応、こうやって撮っとかないと。こんな感じでですね、第三、サイト、広場でね、一ノ瀬ってもっとこんな感じの、森の中がね、森と川沿いみたいなところ多いんですけど、人数が多くてね、やっぱり騒ぐと思うんでね、キャンプ場の人が気を使ってくれて、ロック先生とかもね、気を使って、第三サイトってちょっとね、開けたところでね、やったんですけど、ここの一ノ瀬はですね、車の乗り入れがですね、できないんでですね、バックパックで歩いてこないとキャンプはできないんですよ。ですからね、今回のガイロックのあれはバックパックで、タープ泊、テントは禁止、群幕も今回禁止なんでね、皆さんタープでやって、火もね、あれですよ、焚き火鬼でね、ガス、アルコールストーブ、集合写真を撮る。はいはい。ほんで、こうやってバックパックでね、来てますけど、朝の忙しい時。消毒用ですからね。はい。消毒用ですから。これはね、燃料じゃないですからね。これはね、なんかアルコールランプ、アルコールストーブも禁止なんですけど、これは消毒用っていうか、消毒って言ってます。はい。で、ライダーもね、こんな感じなんで。これじゃあね、集合取るっていうんで、また一ノ瀬からでしたけど、ブッシュクラフトライダーでした。こんな感じでやりました。どうもすいません。ご視聴ありがとうございます。失礼します。いろいろ今日やりましたけど、皆さん今日ね、タープ泊なんで、こんな感じで。ただ、ライダー、先輩ありがとうございました。タープが倒壊しちゃってね。透明人間じゃないんで、ここで撮ってるんで。今日、もう撤収してますね。はライダー来なかったけど、い。いや、来たから、ここにいますよ。ここいますよ。見てください。ここですよ。もういいですよ。十分撮れたんで。十分撮れましたから。そのあれは撮れたんで。ありがとうございます。いえ、ありがとうございました、どうも。大変楽しめましたんで。もうみんな撤収しちゃってますね。あれ、ちょっと待ってね。それ、チラチラいな、大丈夫こんな感じでですね、今ですね、何時 ?9 時前ですね。もう9時前なんですけど、皆さん撤収しちゃってますね。どうもご苦労様でした。ありがとうございます。
どうも、ありがとうございました。大丈夫ですね、顔ね。なんかもうみんな撤収勾配。あれ早起きですね。いや、だってさっき無理やりね、起こされたですよ。じゃあまた寝る感じですね。いや、もう撤収しようかなっていう感じですけど、これ、大丈夫ですよ。あれそうです。はあ、疲れた。すごい疲れた。おやすみなさい。いやいや、そんな感じで。これ、ライダース。もうちょっと、お隣は撤収してもらって、縫製っていうんですか、もう。こういう、天才ですね。こういうのできるっていうのはすごいですね。この自作のタープですよ、これ。いやー、すごい。こういう、自分でできるっていうのはね。おはようございます。おはようございます。隊長、おはようございます。おはようございます。遅いですね。うわー、この絵はどう？もう帰ります。この絵はどうですか？この絵使えないね。いや、そんなことはない。今日は武器持ってないから。ですよね、ここだけ軍人さんって本当の感じですけど。どうも、ありがとうございました。どうも。すみません、こんな格好でね。あまりコミュニケーション取れなかったけど、いえ、寝てばっかなんで。すみません、もう、もう、今日でも早い。早いです。今日早いですよ、もう。 8時半ですよ、8時半。 4まだ。時半に起きてますもん。あ、8時でも9時か。まあ、それはあれですけど、ありがとうございましいえいえいえ。た。はい。どうもどうも、ありがとうございましありがとうございまた。はい。もうなんか、 1号です。はい。おとなしい方です。あ、本当楽しんでいらっしゃって。いやいや、本当にありがとうございました。僕も将来こうなりたい。すぐなりまし今、ライダーのあれですかね、やってるかな、それまでは。大ちゃん、おはよす。おはようございます。う。おはようね。親方に内緒できたっていう。そうですね。大丈夫それは。大丈夫です。内緒じゃないです。大丈夫、知ってる。知ってるね。うん、だらいから。いや、怒られちゃうとあれだからさ。大丈夫です。いや、俺も怒られちゃうからね。俺も怒られちゃうから。お願いします。うん。ありがとうね。じゃあ、みんな撤収しちゃってるけどね。はい、ひょんくんさんどうも。あ、どうもよろしくお願いします。あれこれは誰？これは、ロックさんじゃないですか。あ、どうもおはようございます。はい、また今度ゆっくり。いえいえ、ですけどね。これライダーですね。ごめんなさいね。本当来たばっかなんで、今日本当来たばっかなんですよ。こんな感じで、今日は寝ました。あれちょっと、ベッドあるけど、まあこれは、ここまで歩いて10分ぐらいかかったかな。荷物えらい重たかった。ねえ、はるちゃん。ねえ、はるちゃん。荷物すごい重かったよね。重たかったですよ。15分ぐらい歩いたよね、ここ。そうですね。うん。私の荷物が重たかったですね。まあ、ライダーのも重たかったですよ、もっと。さあれおベラベラ喋りながら何も背負ってなかったような気がしますけど。いや、そりゃ、そりゃ、文明の利器ですもの。誰背負ってたかな。しょって、まあ、いいっすね。そういう、はるちゃんね、はこんな感じ。これなんだっけ、アクアクエストの、アクアクエスト。ガードね。アクアクエスト種類がいっぱいあるんでね、ガードはちょっと薄めの感じでね、軽量、コンパクト。まあ、防水力はバッチリでしょうな。アクアクエストもう感じでわかるね。すげえ雨弾きそうっていうのね。なるちゃんちょっと待ってくるね。はい。もうね、これで5分なんで、そんなに時間ないんで、15分なんでね。おはようございます。た。おはようございます。どうも。ごめんなさい、朝、チェックされた頭。いやいやいや大丈僕は見せられないです見。せられない。自分の姿本当見せられないです。自作のタープですね。今日自作タップで。ああ、すごいですね。ブッシュクラフトライダーです。おはようございます。おはようございます。おはよう、ピプちゃん。おはよう。最後の修行。ロック先生、おはようございます。今日カイロックの、キャンプ、憧れのですね、一ノ瀬のキャンプ場来れて、今日何人でしたっけ？20、ちょっと把握してない。25人ぐらいかな。21？ 21、どっちですか？かぶってんだよ。かぶって。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。またよろしくお願いします。なんかやるときに。はい。また企画お願いします。今日はありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございました。はい。ちょっとごめんなさい、起きたばっかで。全然気の利いたこと言えなくて。先輩、
先輩。あ、無視だ。先輩。どうもありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、こっちでも撮影してましたね。はい。今撮影中ですよ。じゃあ、そんなん取れ高いらんよ。そんなん取れ高いらない。めっちゃくやってた。そんなん取れ高いらない。もういいと思う。編集できないからさ、頼むね。こんな感じでですね、今日はカエロックの、一ノ瀬キャンプ場でもってですね、タープ泊、焚き火でやるっていう縛りのね、今度ゆっくりお願いします。ゆっくりっていうかもうこんなもんすけど、ライダーがいつも。ライダー格好すごいっすね。あ、ちょっとごめんなさい、これ。そこまで受けるとは。ここまでとは思ってなかったです。ちょっとね、いつもスウェットで寝るんですけど、はいはいはい。かさばるんでね、はい。下に行け、あったか下に。寒かったですよ、だって今朝。5時に飛び起きました、寒くてこれ起き。ましたよ。そうですよね。えらい寒くて、よかったですよ、これ、本当に。うん埼玉に遊びに来てるか遠いですね。ら。遠いですよ。遠いですね。はい。なんですか、どっかへ、埼玉っていうと、ディズニーランド。ディズニーランド？それは千葉か。ライダーに聞いちゃダメですよ、そういうの。埼玉か。じゃあ、その辺行った時にでも、はい。そんな遠くないですよね。大地と待ってますんで。はい。あ、そうか。大ちゃんもそっち？そうですね。あ、そう。じゃあまた今度なんかね、行きますよ。お願いします。かみさんと。行くかな。かみさんと。かみさんは行くかな。ぜひお願いします。いえいえ、どうもどうも、ありがとうございます。いやー、ごめんなさいね、今日な、ぐだぐだで。ありがとうおはようございます。すいません、いつもこんなぐだぐだ動画で。ありがとうございました。まあ、それでも何人か見てくれると思うんで。はいはい。何人か見てくれると思うんで。はいはい。おはようございます、本当に。なんで早いですね、撤収ね。早いですね。おかしいですね。はい。いつもちょうど、どうだお昼ぐらいじゃないですかって思ったんですけど。そうですね聞いとけばよかったっすね。だってもうギリギリですよ、もライダーさん、ライこれが飯ですね。う。ライダー起きて、みんなの取ろうって言ったらもう撤収してるっすもん。